キャラのテジョンです。今回はナビ VS エンポリウムタイタンズですね。まあ、かなり名前は聞くクランの対戦相手になってますかね。今回の対戦はちょっと特殊なルールがありまして、バンがあります。バンユニットがいまして、ナビの方がイエティとベビードラゴン、インフェルノドラゴンが禁止で、対戦相手の方がライドラとエレクトロタイタンが禁止というところですかね。はい。というわけで早速やっていきたいと思います。さあ、先行はナビの方から61天才のドラゴンライダーのスーサイド系の編成ですかね。スーパーバーバリアンも10体入れて。ここはモノリスインビジブルタワー大工のところを天才でまずは大きく削って、なんかライトニングの跡地。すごい激しい。スニゴブ使っていきつつ、キングをタウンホール目指して入れていく。反対サイドスニゴブカット入りましたね。うん。キングにキング当たるところ、ここうまいね。ロイヤルチャンピオンドリルから入るんだ、先に。これクイーンはなんかどっか別のところをまだ残しつつ、ドリルロイちゃんをまずは使っていきます。ここバルーン使って、速そう。もう一気に展開して、これかなり時間も意識してるアタックかもしれないですね。ゴーレムクイーンをサイドカット要因に、中心ドラゴンライダーぶっ破して、ロイヤルチャンピオンの方は能力使いつつ、ヘイスト薬とホグ追加っていうところですね。ドリルと一緒に合わせて入っていって、ヘイスト薬も長いな、結構効果が。フリーズ使いつつ、ウォーデンもっと、そっか、もうトム使っちゃってるか。いや、強っ。これ、ゴレクイーンパートもめっちゃいいな。それ、プランうま。もうここはもう高速化のために黒臭いてヒーラー生み出しつつ、これうまいな。ユニットの残りをえぐ。超うめえ、このアタック。あ、うまい。これめっちゃうまい。いいアタックだな。スーパーホグも出てきてるね。いや、うまいな、これ。今のアタック1分半ぐらいでしたね。すごいな。対戦相手スーパードラゴン編成。スーパードラゴンがね、強化入ったってところで、使いたくなるよね。どういうやり方になるのか。ロケバル4体持ってきてますが、対空砲カット、それはそれでいいのか。それはそれで良さそうだな、じゃあ。ルーター出てきたんで。ここから一気のスーパードラゴン展開です。タウンホールから突っ込む形ですね。タウンホールサイドにね、あんまり空に対応する防衛施設がないので、ここはゆっくりゆっくり貯めてあげて、タウンホール起動してますが、ギリギリまでトームも引きつけてトーム地帯ですね。ここ集まってきて一気のトームをかけていく。タウンホールから入っていくのでヒーリングトーム非常に強いところですね。強いな。で、反対サイドスケルトンを置いてからのキングクイーンを4時側に展開しつつ、真ん中の方はもうスーパードラゴンに呪文を割いてどんどん突破してもらいたいところですね。昔のスーパードラゴンみたいな使い方なんですけど、しっかりモノリスのところまで突破しつつ、クランジョーもスーパードラゴン貫通。クイーンを延命するためのフリーズ打って、真ん中イーグルマルチ IT のところの方も、ここはもうフリーズを打つ余裕ができましたよと。で、キングの方も、フィスト使っ、それなんだ。ジャイアントガントレットだったらね、簡単に言う。なんかね、ドラゴン編成とかこういうやつでもね、割とジャイアントガントレットが結局強い気してるんだよな。バーバリアン生み出すやつ弱い。難しいね。吸血ヒゲを使うとしてもガントレット相方でいいぐらいガントレット強いと思うんだよな。壁越しに攻撃できるのも強いし、前回ですね、相手も黒く打ってヒーラー生み出しつつ、このやっぱスーサイドの時もそうだけど、ヒーラー生み出すヒーラー人形のね、ヒーローギアも結構クイーンにつけるのありですね。フローズンアローと結構迷うところですけど、強いね。はい。結構カスタマイズ性がやっぱ増えてきて、いろんなヒーローの前回の取り方がありますね。
さあ、ジーマ、ルートライダーバルキリー編成です。ウッドランチャーをとりあえずはセットしてますが、おー、もう一直線にダウンホール反対から貫通していく流れですね。さあ、全部っぱ一気にスタートしていきます。まあ、この手のアタックもね、全開になった時、タイムは相当速くはなるっていうメリットもありますしね。さあ、フリーズを使って、貫通と、まあ、巨爆もどんどん当たっていきつつなんですが、まだ緑ゲージ。援軍に対してウッドランチャー刺さるのも強いですね。で、ここで一気にトーンもかけていきます。なんか巨爆の跡地激しいな。主張が強いな、巨爆。3時の方にスケルトンを置いてストライカーを刺して、ロイヤルチャンピオンも一緒に動いてますね。これちょっとストライカーの保護も兼ねたフリーズも使いつつ、綺麗に貫通は、まあ、大きく伸びてるんですけど、ターンホールの方に向かってはくれてないですね。9時と3時の方が残ってるんだけど、3時の方はロイヤルチャンピオンのサポートをすることで寄らないようにしつつ、まあ、そうなったら9時が残るので、9時の方にそれてったっていうようなイメージですね。さあ、ルートライダーがこれは開けてくれたので、モノリスまでキング届いてくれた。さあ、タウンホールを越えてキングがどかどか防衛施設を殴っていく。ロイヤルチャンピオンまだ、ここレイジあったんだね。タウンホール届いたところでレイジフリーズ打っていって、かつてのフクラクラではありえないような展開ですが、ナイス展開。サービス終了編成っていうやつなんですけども、いわゆる。今までのサービス終了編成よりもよりサービス終了編成だなって感じの展開ですね。ロイちゃんはブーメランですね。残り4施設を見えたところで打つ感じかな。ナイス展開。刺さってるね。はい、ルートライダー。もう全然ね、ルートライダー弱体化入ったのみんな知らないかのようにどんどん使われますね。相変わらず。変わらないっすね、結局。普通に強いしね、まだまだ。元からこの調整でも良かったぐらいの強みさっていうか、ステータスがね、やっぱ高いからね。さあ、タンク位比入れていきます。キングの方もしっかりいい活躍。リクスケルトンとかも出てきてますが、6角を削ってくれました。外周部それないようにアーチャーのサポートも入れて、これはもう、どっちにしろタイミング的に釣られるタイミングなら間に合ってないけど、しっかりもう内側入ってくれてますね。ホーミングチェックのバルーンも入れつつ、いいホーミング。ここで弊社が残せたら釣られる可能性があるのでっていうことですよね。ルートライダーつけて一気の発進、ドリルも一緒に入れていくような形になります。こういうドリルね、めちゃくちゃ強いと思うんですけど、ここに選択肢として10日弊社を置いていくっていうのが、ワンチャン今後ね、あり得るかもしれないっていう形ですよね。さあ、ここは一気にトームをかけていきます。さあ、ホグの方で対空砲のカットもちゃんとやりつつ、通常ホグもなんかまばらに両サイド使ってってますね。ホグの方も新レベル来たっていうところで、ホグ系のユニット刺すこともね、割と選択肢に生まれてきてますね。みんな、早いね。防衛施設上がんの。インフェルノタワー乾燥してるね。他に上げるのがないのかな、プロの人たちは。テスラとかまではさすがに上がってないけど、それでも。ロイヤルチャンピオン、ここはたどり着いて、ここヘイスト薬とかめっちゃ強そうだけど、何が出てくる？ロイヤルチャンピオンは能力が残ってるので、ここで打つことになるんですけど、ブーメランと HP 回復というところかな。両方。レベル18まで使っちゃったら、他のやつ上げるのちょっと嫌だよね。一旦、キング、クイーン、ウォーデンとか他のね、ヒーローギアのレベルが上がってから、またロイヤルチャンピオンを着手したいよね。そういった駆け引きがギアに関してはあるよな。ロイちゃんは絶対出るでしょってことを僕は手つけてなかったんですけど。さあ、ガクドラゴン編成。ドラゴン新レベル来た。新レベルではないか。HP 上がりましたというところで、ドラゴン採用もしていくようなところと、時間的にも結構ドラゴンは早い全開が取りやすいっていうところで、採用ですね。ここで今日はね、ベビドラとインドラが採用ができないというところなので、その辺も
今後は使えるときは選択肢に入ってくるのかもしれないですね。まあもともと結構ガクはね、インドラスケルトンとか結構やる人なので、その辺もワンチャンあるかもしれない。さあ、これ花火かな。インビジビルとクローンが両方入ってる形、花火ですね。ただ、トルネードトラップに吸われて、これはタウンホールインビジブルした方がいいパターンなんですけど、しっかりここはタウンホール隠していって、まあ、タウンホールが、以外のところね、先にぶっ飛ばしてからっていう形ですね。で、残ったタウンホールに向けて、ここはギリギリですが、スーパーガーグ連盟のインビジブルですが、落としきることはとりあえず成功。まあ、ただトルネードに引っかかったので落としたかったマルチ IT とかは残ってしまったという展開。まあ、この辺は防衛側のね、いいトラップの置き方になってるのかなっていうところで。スケルトンそこ組んだ。意外、結構こっちに置いた方が良さそうなスケルトンだったので。さあ、ドラゴンの方は上の方に伸びつつ、あとはキングの方もまだ能力が残ってて、モノリス捕まったので、ここは一度フリーズ。ピストも検討したい。そうですね。ガントレットでぶっ飛ばしつつ、ちょっとストライカーの方が綺麗にバネトラップ引っかかって、うまいね、相手も防衛。さあ、あとは結構ギリギリなところ。インビジブルタワー発動、ロイヤルチャンピオンはブーメランではない。ヘイスト薬、爆速、リックスケルトンが、ものすごいスピードで処理されていく。ロイヤルチャンピオンがどんどんここは、回収されていきまして、ロイちゃんは HP 回復とヘイスト薬っていう選択肢でしたね。あとはここから残った真ん中マルチ IT。まあ花火で落としたかったところだったんですけど、トルネードによって失敗してしまったところのみが残って、そこの回収をしていくと。まあ、ロイヤルチャンピオン、これはギリギリ HP が足りそうですね。まあ、クイーンの方も黒く余ってるので黒服打ちつつ、大工からも攻撃はされてますが、ロイちゃんのみで完封できました。バーサス。対戦相手、クイヒーラバレ。ホグをとりあえず置いて、シューター、テスラチェック、きっちりここは、テスラもスケルトンも、こ抜くことができたので、テスラチェック、いい形でホグが刺されましたね。おお。そもそも、おおやってんな。まあ、テスラが見えたことで結構罠があるかもしれないということで、ここはバルーン出したのが偉かったですね。赤バックチェックのバルーンが綺麗に刺さりましたし、クイヒーラバルなのでバルーンを多少減っても次どんどん出せるっていうのが強みですね。で、キングの方でロイヤルチャンピオン連れてウォールブレーカー登場。いると。だよね。かなりいいルートだな、これは。ウォールブレーカー、キングのためにも入れて、ワンチャン入ったら嬉しいなのところ、しっかり穴開けから先入ることで内側入って、まあ、ポイズンタワーのタゲとか拾ってくれてる大工ぶった切って、ここはまあ、そろそろキング時間切れなので処理がされていきました。まあ、タウンホールまで打てるルートでね、穴開けが入ったので、まあ、6時の内側のところまで穴開いたことで確実にクイーンの方のね、クイヒルーと穴開け、ボールブレーカー引っ張られることなく開けれるっていうところも作れつつ、イーグル打ってタウンホール打ってというところですね。まあ、ラバルっていうところで、まあ、下側がシングルインフェルノなのと対地クロスなのもあって、ここは、こういった意味で数で押せる陸ユニットよりも、バルーンで押し、空のね、数で押せるユニットを選択したのかなと思います。ルートライダーよりもバルーンの方が、この配置のこの残りだと合ってるでしょっていうところかな。クローズンアロー強えな。こういったちょっとクローク使っちゃった後のきつい区画とかを、クイーンがなかなか落ちないで目離して良いっていうのがやっぱ強いっすね。対空砲もここはフローズンついてユニット残りつつ、ロイヤルチャンピオン能力残っての展開です。バーサス。ロイちゃんってまあこうして結構最終的に保険みたいな意味合いもあってね、使うことが多いからね、クイヒだとね。こうなるとまあ結構オーバーキルじゃないけど、なかなかロイちゃんの能力毎回うまい使い方ができるかっていうと難しいよね。ウーサイドラバルとかだとヘイストは割とどうせロイちゃん短期で使って死ぬっていうプランなら
うん。まあでも HP 回復は欲しいんだよな、さすがに。HP の回復できない2つの組み合わせって、ヘイスト薬とブーメランとかだと HP 回復できないっていうのはちょっと微妙かなって思うところであるから、HP 回復系1個は欲しいよね。さあ、カズマくん、天才は、モノリスのところを天才を追っていきました。ちょっとクイーン、これ厳しいかな。黒く吐かされていく。まあ、タウンホールまで多分スーサイドで簡単に見てたところだと思うんですけど、呪文使ってもよかったシーンかもしれないですね。ここ、クイーンの方をレイジ使うことで、ここは、なんとか、対応していきました。レイジフリーズ打って、シューターの方がもう、弾けちゃいましたね、3時側。ロイヤルチャンピオン早くも使って、天才打ったことで、ロイヤルチャンピオンでイーグルが打てるような形を取っていったってわけですか。なるほど。で、ここは、スーパーガーゴイルちょっと不穏だな。アーチャーも残りつつ。トームかけていきます。まあ、ウォーデンの今回ヒーローペット、ウォーデンってところも、ウォーデンじゃないわ。リギーっていうところもね、防衛援軍触れないっすね。ガーゴイルが、まあ、もともとスーパー、ドラゴンライダーが、防衛援軍に弱いユニットなんで、ちょっと苦しいかな。ドラゴンライダー、スーパーガーゴイル全部残っちゃったので溶けていってる。援軍が無双している。スパガゴ無双ですね。珍しいね。この環境下で、結構辛いね。さあ対戦相手。まあ 89% なんでね、それ以下で防衛が取れればっていう形ですね。うん。12時シューターですね。ヒール採用のラバルになります。プラチェックかな今の。スケルトンを置いて、クイーンを置いて、アイゴレ発進、あ、そっか、相手はベビドラ使ってよい。うん。で、キングの、クイーン、宝石あたりにぶち込んでいくようなイメージですかね。いや、この辺も HP 落ちたんだ。HP 落ちたとこが効いてるよ。アーチャータワー折れなかった。これ HP が落ちたからこそ落ちたやつですね。ベビドラ、偉いね、あそこのカット。キングの方が届きまして、クイーン処理、対空砲を追って、投石まで。で、クイーンの方はここ、インビジブルかけてタウンホール残るんだけど、クローク、タウンホール突破まではできちゃう。まあ、インビジブルターンにフリーズ打たなかったので、こういうちょっと特殊な落とし方になってますね。ラバルパート6時の方からスタートしていきます。シューターそこそこ強いな。シングルインフェルノなんでね、ここ。安い逆光なところで守れるかどうかってところですが、ヒールまであると、マルチ IT プラスこの、マルチアーチャータワー2つをね、ケアするヒールですよね。で、ダブルフリーズで安いシングル固めて、バルーンで進めせていきたいというプランニング。ちょっと中心バルーンがよれてはいるけど、どうでしょう。さあ、モノリスが無双してフェニックスを落としつつ、ラストインビジブル1枚か。アイゴレいいぞ。アイゴレ偉いよ。シングルインフェ。いや、フォックスが強えな。ここでトルネード発動するんですけど、うまいことユニットに当たってない。いいタイミングでは出ず。わあ、ここで最強ヘイスト薬。ヘイスト、これヘイストブーメランじゃない？ HP 回復入ってない。あ、ブーメランを打ってなかった模様。見てなかったです。ヘイストと HP 回復のところ。まあ、スーサイドはこういう使い方強そうだな。この組み合わせも強いですね。持ってかれました。さあ、クラウス。ロケバルコウモリ、そして、オーバーグローの呪文ですね。結構ね、オーバーグローとロケバルはそこそこ相性いいのかなと思ってて、手前の施設を隠して奥の重要な施設をピンポイントで狙えるみたいな使い方ができるっていうところと、まずはここはスケルトンインビジブルを真ん中やっていくって感じですかね。ドリルとかをね、コメントでも来てたんですけど、
まあ、施設を隠すことで内側にドリルぶち込んで、ドリルウィズとかを刺したいみたいなこともね。おー。おでん来ました。ギリギリですね。おー。これサイドカットと、まあ、施設止めるっていう意味合いのある使い方になってますね。で、ドリルを差し込んでいく。ドリルでタウンホール、ドリルとルートライダー、ウォーデンまで使ってますからね、ここね。キングの方は3時に入りつつ、タウンホール起動は何もできないんですけど、さあ、ここはタウンホールの方にトーム入れてレイジ、フリーズが、タウンホールギリギリ残りましたね。タウンホールどうする？いやー、ちょっとプラン崩れてしまったか。ロイヤルチャンピオンすかさず登場。フォックス頑張れ。フォックス、隠れろ、隠れろ。ギリギリこれは間に合ってるか？まあ、タウンホールのところはなんとか間に合わせつつ、ここヘイスト薬ですが、まあタウンポイズンに対抗できる唯一の手段みたいなところある。マルチアーチャーターまでは降り切りましたが、辛いっすね、これ。あとはロケバル。うわぁ、小爆弾敷き詰め。まあ、ここはもうゆっくり進めていくっていう流れですね。ロケバルも使いつつガーゴールを置いて。さあ、一気にここはロケバル発進進めていきます。対空砲まで降り切れるだけの数を使い切りつつ。マルチ、そうね、レイジターの解除とワナチェックの意味合いのあるロケバル1体をまず通して、しっかりここは赤バクチェックをやらせていきます。いや、クイーンのクロックをここ保つことができたので、クイーンぐるぐる回ってマルチ IT のところまで戻ってこれるんですけど、そっちから来るか。9時から来てほしかったな。壁割りってことか。じゃあ、これは3時の方のマルチアーチャーターにロケバルを刺したいですね。レイジターが切れたので、クイーンの合流を待っていくようなイメージで打つのかな。そろそろ打っても良さそう。そうですね。ロケバル発進、クイーンクローク最速で入れて、そうですね。そうすると、ここは、ギリギリですが、ぴったり間に合った。赤バクうぜえ、それ。赤バクうぜえけど、これはクイーンのみ残りまして、落ち着いてましたね。結構苦しい展開だったんだけど、前回取りっきり、ガーサス。さあ、対戦相手ラストアタック、61天才のルートライダー、おでひいか食いひいかって感じですかね。おでんですね。カズマくんが89だったので、89以下で守れれば勝ちができるっていうラストアタックです。天才でタウンホールとモノリスポイズン、タウンホールじゃないや、モノリスとポイズンタワーを追っていくような天才がまずは入りました。で、ここはホグチェック、シューターの方は隣に置きましたね。で、スーパーバーバリアンで迫撃もカットしちゃえっていう流れですね。しちゃいました。で、キング処理の方、スケルトンとかも使いつつ、スケルトンじゃない、ストライカー使いつつなんですけど、ちょっと苦戦してますね。まあ、これシングルインフェルノが隣接してるので、諦める。もうキング、シューターターゲット入れないならもういいやってことで、いましたね。で、一気にここはルートライダー合流していって穴開けさせつつ、キングは外周流しで内側には入れていかない模様。フリーズ打って、レイジ打ってというところ。まあ、ジャンプがない分、結構呪文をね、贅沢に使えるのが天才タイタンとの違いだし、タイタンは相手バンされてるんだね、そういえば。札強いね。タウンホールシングル IT 突破しつつ、ウォールブレーカー入れて、シューターの方はキングが捕まえてくれました。さあ、防衛アイゴレそろそろいい感じにフリーズをつけてほしいところですが、さあ、もう1枚アイゴレ入って、ヒーラーとかしたいですね。いいぞ、いいペース。キングのためのウォールブレーカーが強いな。それ、マルチ IT も降りつつ、これはルートライダーが穴を開けてしまっているので、ゴールしちゃいましたね。ヒーラーも残っちゃったか。ヒーラー溶けてくれればもうちょい内側が溶けてくれる希望もあったんですけど。さあ、ここでキングフィスト。
微妙。ちょっとロイちゃんも強いな。呪文自体はないんですけど、フォックス解けて、いいぞ、マルチアーチャータは。ヒーラーまた増えた。ロイヤルチャンピオンが止めてくれない。いいリクスケルトン。マルチアーチャータがここでヒーラーとクイーンに攻撃を入れてくれてることはめちゃめちゃいい。で、ロイヤルチャンピオン外周部流れて、ロイちゃんの能力は、今まで通りのやつのレベルカンストバージョンというところですね。マルチアーチャータークイーン落としてくれる。ヒーラーの方も、これはロイちゃんについてほしくないな。落としきる。で、ロイちゃんの方にもダメージが入り始める。いいよ。結構恐れてる。キングはフィストは使い切ってるんですけど、そんな HP だったのみんな。1クロスがワンパンされてしまった。フォックス、これは祭壇綺麗に回収して、マルチアーチ、時間切れです。99%。はい、というわけで終わりました。14対14の破壊率での敗北になりました。ちょっとね、相手が 99% だったんで、ほぼほぼパーフェクトっていう対戦でしたかね、相手からすると。いやー、まあ、強かったね、相手も。こっちもね、いいアタックたくさんあったんですけど、14点で負けちゃうんだもんね、今。やだな。めちゃくちゃ嫌な環境ですね、こんな。最悪だよ、もうワンミスで、はい、あなた先般です、みたいな雰囲気になる負け方、最悪だね、もう。何戦かね、こうやって見続けてはいるんですけど、ルートライダーが弱体化入ったんですか本当にってぐらい使われてるっていうところと、真珠門の使い方は未だみんなよくわかってないってところで、クラスがね、すごいいい使い方を何度か見せてますけど、なんか毎回できるかっていうと、そうでもないし、汎用性があって毎回持ってくような呪文ではなさそうっていうところ。特化弊社だったりドラゴン系の選択肢っていうのは、以前よりは、一時的にかもしれませんが、少し上がってるって感じですかね。はい。というわけでね、今日はこんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録、高評価お願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。